げるのはどうですか？2023年最初の釜のヒールです。釜が冷え冷えだから最初はこういう細かい枝でちっちゃい焚き火みたいにして燃やします。近くの富山公園、箱根山がある公園で拾ってきた枝、公園の管理者さんから許可をいただいて拾ってます。
店の営業は明日からなんだけど、一回年末年始の休みで窯が冷えちゃったから、今日からちょっと火入れして温めないといけない。結構窯温まってきたから、あとこの公園で拾ったシリーズのもうちょっと太いのをやって、あとこういう買ってる太い薪も燃やして、もうちょっと温めて明日の営業に備えます。もうちょっと燃やします。でも動画はこれで終わり。じゃあね、バイバイ。